Yeah? Put down. What do you want? What do you want? Yeah. Hmm. It's not a show, shithead. I'll bury you! おっしゃ、行くぜ。全力でかますぜ。出発するか。It's not a show, shithead. You're gonna regret this! Yes! You give me your best shot! Hey! Eyes on me! Yandere! Huh? Hora, come here! Kakugo! Hey!私の出番ね。そいつか。ガンガン行くぜ。ほら、俺の番だな。計画ね。よし。よし。勝利勝利。What's with your face? I'll take your life too. 準備はできてるぜ。よし。俺の番だな。おや、せい、ほら、おわさまです。ぶちかまっ、ほら、次は俺だ。ありゃ、なほうつて。私の出番ね。二人がかりだ。はっ、きっちりな。よし、やっちまうか。よし、そいつか。やっ、いくか。ほら来いよ。よし。なあ、
What are you staring at? わかった。全力で行こうぜ。よっしゃ、行くぞ。行くぜ、おめえら。突撃。みんな、勝ちに行くか。これからだ。流れを変える。よっしゃ。行くぜ。こいつで。ファイター撃破。それ。おめえに決めたぜ。くたばれ。死ぬかもな。しゃっ、ナイス一撃で必殺技のチャンス到来。こいつで。信じてるぜ。ファイター撃破。よっこいつで。さあここからどうする。逃げんじゃねえぞ。流れを変える。相手さん、いい面構えだぜ。こいつで。I'll take your money. さあ、行きますか。私の出番で。俺もやれるぜ。はっ。おや。
ちかまそいつか。俺の番だな。私も。さよなら、しさかれ。ベイル。エタ。次は俺だ。よし。はあ。とっておきだよ。ちょっと休憩。ありがとうよ。ありがとう。腰抜けだ。ガンガン行くぜ。やるか。ほら。イージー、ブラザー。おわし。手立つぜ。私の出番ね。ハックショー。よし。Show me real! Yeah. さあ、行きますか。よし。こねえのがかかってきな。参ります。はーい、みんな。ぶちかまった。ガツンと行くぜ。ほら、俺の番だな。行くぜ。どぎついの行くぜ。あとよ。次は俺だ。動くんじゃねえぞ。私の出番ね。覚悟。とっておきだよ。よっと。ありがとう。ありがとう。ガンガン行くぜ。いつでもどうぞ。受けてみな。よし、もらった。どぎついの行くぜ。よし。はあ。お似合いよ。ふん。行くか。やっちまうか。だ。ふん。ぶちかます。さてと。こいつで決まりだ。俺の番だな。手貸すぜ。これが俺の真骨頂よ。もういいだろう。行くぜ。俺の気持ち受け取ってくれねえか。おお、これはどういう夢か。ずらかれ。喉乾いたな。いけるな。悪くねえ。うまい。うめえ。
おいしい。いけるいける。やんのかこの野郎。よし、いつでもいいぜ。ふぅ、はぁ、あ、せい、せい、ガンガン行くぜ。相手して行くぜ、みんな。おお、俺たちの絆見せてやるよ。また強くなっちゃった。吸収がまた成長しちゃった。なんなの？行くぜ！これは俺の気持ちだ。受け取ってくれ。これはどうするか。信じられるか。足が軽いぜ。
おしゃ、キレキレだな。で行こうぜ。手加減するんじゃねえぞ。行くぜおめえら、突撃。みんな勝ちに行くか。さあここ流れを変える。行くぜ。逃げんじゃねえぞ。ナイスな一撃だ。こいつね、よっしゃ、おめえに決めたぜ。こういうのはどうかな。しゃしゃしゃ、とっておきの準備ができたぜ。こいつね、流れを変える。行きますよ。ナイスな一撃だ。みんな頼むぜ。これなってきたな。行くぜ。流れを変える。
うかな。サイト、おめえに決めたぜ。これでどうだ。準備はいいか。手加減するんじゃねえぞ。スジモンバトル開戦だ。みんな勝ちに行くか。おめえに決めたぜ。行くぜ。逃げんじゃねえぞ。ナイスな一撃だ。これでどうだ。逃げんじゃねえぞ。シェア必殺技のチャンス到来。行くぜ。流れを変える。行きますよ。ナイスな一撃だ。これでどうだ。おめえに決めたぜ。行くぜ。準備はいいか。修行の成果を見せる時だ。行くぜおめえら。突撃。おっと、両チームとも気合は十分のようだ。あっと、体勢を整えるようです。
つのミスが命取り、緊張が走る。ここでファイターを入れ替える。こういうのはどうかな。顔面が変わりました。行くぞ。強烈な一撃が炸裂。互いのプライドがぶつかり合います。おっと、体勢を整えるようです。おっと、そろそろとっておきが飛び出すか。よっしゃ、こいつで。行きますよ。たまらんだ。ここでファイターを入れ替える。高まってくるな。うし、みるみるチームが癒されていく。ここだ。おっとっと、はい、これはとんでもない奇跡が決まった。体勢を整えるようです。いくぜ。盤面が変わりました。これだ。行きますよ。おっと、大技を打つ準備が整ったか。ここでファイターを入れ替える。それ。体勢を整えるようです。これだ。たまらずだ。おっと、ここでファイターを入れ替える。行くぜ。ナイス。よし、ファイターの体力が大きく回復しています。顔面が変わりました。おー、高まってくるな。みるみるチームが癒されていく。くらえ。逃げんじゃねえぞ。行くぜ。強烈な一撃が炸裂。くらえ。逃げんじゃねえぞ。おっと、そろそろとっておきが飛び出すか。ここでファイターを入れ替える。行くぜ。くらえ。逃げんじゃねえぞ。おっと、最後の一撃が決まった。非常に素晴らしい戦いを見せてくれました。ありがとうチーム春日、次戦も期待しましょう。エンジョイ。
いえ、いや、わかった。なあ。これは言うでござる。What are you looking at? Gonna cry for my... かかってきやがれ。私の出番ね。こうねえな。Bring it! はぁ、ヘイッハッ、おりゃん。私も。よし。いや。いや俺だ。二人がかりだ。いや。Let's get it。は。Take this。よし。なんかいいもんがありそうだぜ。
Wait! You seriously messing with me? さっさと始めようぜ。私の出番ね。はぁ？せい！せい！よし、やるぜ！いつでもどうぞ。俺の番だな。低下すぜ。リッチョ、くっそ、見えちゃう。君は俺だ。Come on, what's the matter? Hurry up, I'm waiting. ゼリア。やれるぜ。やっちまうか。うら。私の出番ね。低下すぜ。勝負しろよ。先に進みましょう。負ける気しないよ。Don't you go mocking us, businessman. やんのかこの野郎。私の出番ね。て。See him double. ほら。ガンガン行きて。ほら来いよ。いつでもどうぞ。受けてみな。俺の番だな。やるぜ。おや。どれや。次は俺だ。ダブル。ダブル。よし。やっ。せっ。ここでもまだ若いね。よし。What are you looking at? Let's play ball. おっしゃ、行くぜ。私の出番ね。て。俺の番だな。来ない。うそ。せよ。うわ。次は俺だ。で。よし。俺もやれるぜ。おりゃ。スピン。俺もやれるぜ。やっ。よし。おりゃ。私の出番ね。行くか。スピン。
私も。ご苦労さん。向かうところ敵なしだな。いいコンディションだ。What are you looking at? Really pissing me off. やんのかこの野郎。私の出番ね。セリア。俺の番だ。よし。どりゃ。行くか。で。よし。よし。かかってきな。ガンガン行くぜ。俺の番だな。Do your worst. やるか。はい。やった。次だ。勝利。よし。ご苦労さ。なんだか。お、いいもん見っけ。さて。助けを。Damn! 戦闘準備完了。私の出番ね。覚悟。やっ、おりゃ。よし、やるぜ。腰抜け野郎が。カバー。ガツンと行くぜ。俺の番だな。次は俺だ。二人がかりだ。よし。Let's see you try。とっておきだよ。ちょっと休憩。ありがとう。俺の番だ。そいつか。受けてみな。何？来ない。うん。ありがとう。よし。一緒にやる？おや。ミスったらごめんね。やっちまうか。やりにくいぜ。私も。いや。厳しいな。俺もやれるぜ。なんとかやっか。手貸すぜ。やっ。ちょうどしろよ。いい調子だぜ。I'll kick you down a notch. さあ、やりますか。よし。覚悟。よっ、せーっ。やるのかい。ぶちかま。よし。よっ。次だ。
上昇上昇。気合入れてこぜ。Come on, let's go。かかってきやれ。私の出番ね。お、やるか、そいつか。Come on。やっちまうか。セイヤ。俺の番だな。手貸せ。ほら。よし、やるぜ。いつでもどうぞ。いや、俺だ。私も。せい。よし。覚悟。よし。せい。おりゃ。上出来ね。よし。これどうぞ。行くか。二人がかりだ。はっ。はい。調子だぜ。いっぱいやりたい気分だぜ。戦闘準備完了。よし。ビビってんのか。よし、行くかな。はあ。せいっか。せい。俺の番だ。私も。俺の番だな。さてと一緒にやる。や。次は俺だ。私も。やっ。私の出番ね。覚悟。やっ。上出来ね。よし。フライ流れ。よし。俺もやれるぜ。いくか。一緒にやる。これも今の疲れてんじゃねえか。行けば。さあ、先に進もうぜ。うっしゃ。よさげなもの発見。さあ、行きますか。よし。二人がかりだ。はっ。よし、やるぜ。ビビってんのか。私も。俺の番だな。やんのべ。もらった。いや。ほら、綺麗になった。次は俺だ。やっちまうか。
私の出番ね。いつでもいいぜ。俺もやれるぜ。ほら来いよ。What？やんのかい。はあ。とっておきだよ。よっと。ありがとう。ありがとう。一緒にやる。よし。よし。やるか。よっ。行くか。手貸せ。ガンガン行くぜ。そいつか。尋問できじゃねえか。なんかいいもんがあってそうだぜ。よっしゃ、どんどん進もうぜ。お、いいもん見っけ。良さげなもの発見。Hold up. Seriously messing with me? さっさと始めようぜ。よし。やっちゃうか。I'm a little dizzy, brother. ぶちかま。俺の番だな。いつでもどうぞ。せっ。次は俺だ。手貸せ。I'm a little dizzy, brother.Spinning. Spinning. 私の出番ね。ビビってんのか。ガンガン行くぜ。オラ。オラ。よし。一緒にやる。よし。この。調子だぜ。なんかいいもんありそうだぜ。おう、ホールド。ダイエン。かかってきやれ。私の出番ね。やっと。俺の番だ。ふんか。ふんご。よし。ご苦労さ。あそこに何かあるぞ。いい感じだな。
お、いいもん見っけ。Bring it on! さあ、行きますか。私の出番ね。セイヤだ。よし。一緒にやる。ほら。ガンガン行くぜ。What's with you?ビビってんのか。相手してあげる。全力でかまっせ。次は俺だ。やっちまうか。じゃあ、押し抜きやろうが。Take this。かかってきな。よし。ぶちかま。俺もやれるぜ。ガツンと行くぜ。ご苦労さ。これが俺の真骨。また強くなっちゃった。吸収が早い。また成長しちゃった。良さげなもの発見。なんかいいもんがありそうだぜ。開けてみるか。やったぜ。あの人やばい。Get out of my mouth。 戦闘準備完了。よし。手貸すぜ。よし、やるぜ。俺の番だな。やっちまった。ほら。次は俺だ。私の出番ね。そいつか。俺もやれるぜ。は。よし。よし。低下すぜ。やっ。はっ。行くか。一緒にやる。せっ。ぶちかま。私も。うん。やっ。俺の番だな。Feeling good。私の出番ね。やるか。せい。あっち。そっちか。Brace yourself。やんのかい。俺だ。よし。勝利勝利。良さげなもの発見。やんのかこの野郎。よし。やれるぜ。いや。はい。はい。金の出来じゃね。
お。なんかいいもんありそうだぜ。あそこになんかあるぞ。うん？先を急ぐぞ。開けてみるか。開いたぜ。足が軽いぜ。お、いいもん見っけ。やんのかこの野郎。私の出番ね。いつでもいいぜ。あ、しょっちゅうやってみる。はい。次の行くぜ。うさ、次は俺だ。相手に勝つぜ。ほら。えいって。よし。やっちまうか。サミーきっちりな、クソ。行くぜ、みんな。お、俺たちか。行くぜ、行くぜ。お、やるか。はい。じゃあ、ご苦労さ。男は気持ちいいじゃねえか。上昇、まだ上昇。いっぱいやりたい気分だぜ。へへ、いい調子だぜ。一下就不行了。行きますか。よし。二人がかりだ。よし。やるぜ。よし。
私も。いつでもいいぜ。はっ。やっ。で。私の出番ね。あ、かかってきた。はあ。せい。お似合いよ。ぶちかま、そいつか。俺の番だな。一緒にやる。よし。偵察せ。この調子で。あの人やっぱ。I'll put you in your place。準備はできてるぜ。ビビってんのか。ウィスったらごめんね。来ねえのか。やっちまうか。うん、うりゃ。調子出ねえな。ほら、来いよ。全力でかばせ。なんとかやるか。やりにくい。生活で。いつでもどうぞ。やんのでいいかな。You think I'm letting you off? かかってきやれ。よし。やんのべ。ビビってんのか。 Well, let's go. Come on. Hard on you. Oh.
私の出番ね。Yeah!
子だぜ。おお、なんかいいもんがありそうだぜ。負ける気しないよ。ご苦労さ。なもの発見。なんかいいもんがある人だぜ。戦闘準備完了。私の出番ね。はっ。こうなるか。よし。ぶちかます。相手してあげる。ほらよ。よし、ありがとう。俺の番だな。いつでもいいぜ。いつでもどうぞ。ついてこいっかよ。ああ、いくか。相手してあげる。出ろ。私の出番ね。覚悟。とっておきだよ。ちょっと休憩。ありがとうよ。ありがとう。よーし。よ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 し。絶好調だ。What are you looking at? 準備はできてる。私の出番ね。
戦闘準備完了。私の出番ね。覚悟。おりゃ。ふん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 。ぶちかま。俺の番だな。最終号にぶちかます。おー
し抜き野郎が俺の番だな。何？来ない。うらっ！次は俺だ。二人がかりだ。はっ！ご苦労さ。吸収が早いのよね。何でもできそう。よっしゃ、どんどん進む。うっしゃ、良さげなもの発見。開けてみるか。やったぜ。にファーマーシーかかってきやれ。私の出番ね。こしゃがみな。I'm ready. おじいってのか。はぁ、やっつい、おりゃ。
found yet. Really pissing me off. かかってきやれ。私の出番ね。Do your worst. やんのべ。覚悟。やっ、おりゃ。This'll do the trick. 何？来ない。Come on. 一緒にやる？ Do your worst. かかってみる。いつでもどうぞ。もらった。思い通りにはいかねえな。ほら来いよ。よし。これどうぞ。Ah, this'll do the trick. Screw you! You think I'm screwed? I'm sure taking your time. Screw you! You think I'm a fool? Hold on. You think I'm stupid? 私の出番ね。Do your worst.やりにくいぜ。こうねえのか。黙らせてやる。こっち来いよな。ビビってんのか。アロハ、ルーザーズ。何？ガンガン行くぜ。腰抜けガツンと行くぜ。受けてみな。相手してあげる。うそ、押せ。よし、やっちまうか。そう、ほら。よし、とっておきだよ。ちょっと休憩。ありがとうよ。つかまっ。私も。おや。思い通りにはいかねえな。ずりゃ。俺の番だな。一緒にやる。や。私の出番ね。覚悟。このチャッいい調子だぜ。さあ先に進みましょう。戦闘準備完了。私の出番ね。生活ね。はあ。せい。ガンガン光がかりだ。俺の番だな。やっちまうか。私も。やっ。次は俺だ。俺もやれるぜ。やっ。よし。二人がかりだ。おや。
ちかます。一緒にやる。はっ。よし。やっちまうか。はっ。よし。私の出番ね。手貸すぜ。せい。ほら。完全に行くぜ。ビビってんのか。ガツンと行くぜ。朝帰り。俺の番だな。いつでもどうぞ。もらった。ほら。隅々まで。行こう。ほら。よし。終わらせる。はーい、はい、また来た。ここまた強くなっちゃった。ご苦労さ。おお。お、いいもん見っけ。気分が乗っ。助けを…ロナン・ホントマーマ。やんのかこの野郎。ノフォゲットステイアウェイネスタイム。ほら来い。よし。こうねえのか。カムアン、ワッツハレス。覚悟。ヘイ。おりゃー。アウトウェイ。ミスルビーチュー。ほらよ。私の出番ね。上出来ね。アロハ、ルーザーズ。We're done here.ヘヘヘッ。トゥルー。ゴクライヤママ。よし、戻った。ぶちかます。私もヤッ。オーバーヒア、バラ。やんのかい。俺の番だな。どうした。何、来ない。ご乗車ありがとうございます。シートベルトをお締めください。右へ曲がります。左へ曲がります。
ました。よし。それは俺だ。やっちまうか。うもやれるぜ。いや。セリア。一緒にやる。私の出番ね。二人がかりだ。セイ。おや。ほら。ぶちかま。やるか。ほら。いつでもどうぞ。回復しとかねえと。何？来ない。いい調子だぜ。バカにファンボスやられてんだけどな。私の出番ね。とっておきだよ。よっと。ありがとうよ。ありがとう。ガンガン行くぜ。ビビってんのか。私も。よし。いつでもいいぜ。全然来ないときや。よし。ぶちかま。やるか。俺の番だな。私の出番ね。ほら、来いよ。この、また成長しちゃった。よっしゃ、勝利勝利。さあ、先に進もうぜ。開けてみるか。開いたぜ。良さげなもの発見。開けてみるか。準備完了。火が見えないな。いつでもいいぜ。そいつか。異常していいね。My brain's oozing out。くそ。私も。上がらねえ。一緒にやる。My brain's just out. 嘘ったらごめんね。やるか。俺もやれるぜ。なんとかやっか。やっちまった。はっ、何？ My brain's just out. 手貸せ。思い通りにはいかねえな。やっちまうか。ぶちかま。そいつか。くそ、上がった。勝負しろよ。いい調子だぜ。やんのかこの野郎。しびれる。
よし、やるか。せい、よし、うら、いか、おらよ。私の出番ね。これどうぞ。そいつか。俺の番だな。やるか。フライヤー。よし。はっ。はっ。おっ。ほら、来いよ。死ねえ、俺だ。よっしゃ、死ねえよ。調子出ねえな。何？来ないよ。こいつで決まりだ。よし、ついてこれっかよ。ビビってんのか。私の出番ね。終わらせる。近くに誰もいなそうだな。休むチャンスなんじゃね。I'll kick you down a notch。 さあ、でやりますか。Someone get over here! What a great... What? Yosh! You think I'm a fool? Koshi nuke yarou ga. Owarasu! Hup! ビビってんのか。こいつだ。行くぜ。はい、バリバリハッパー。はいはい、お願いします。デリバリー、よろしく。Here we go。 風よ舞い踊れ。
away! Good now. Maybe someone get over here. Good job. I just tag it. Minna! Oh! 俺たちの絆見せてやるよ。コツつかめたんじゃねえか。これが俺の真骨頂よ。一杯やりたい気分だぜ。いらっしゃ、ご要望は？悪いね。ありがたく受け取っとく。始めるよ。道子。これでいい？いい子。
また来てよ。いらっしゃ、ご要望は？また来てよ。What are you staring at? Aloha! Thank you! やんのかこの野郎。よし、俺もやれ。ビビってんのか。ぶちかます。私も一緒にやる。俺の番だな。次は俺だ。
二人がかりだ。えマンスフットユーラスバディ。私の出番ね。私も。よし。よし。一緒にやる？調子がいいぜ。やっちまうか。いや、ほら。私の出番ね。ビビってんのか。ガンガン行け。そいつか。また強くなっちまった。吸収が早いのよね。勘弁してくれ。お近づきの印です。いかがでしょう。じゃダメか。信じられるか。何でもできそう。出発するか。日系の移民が建てたらしいな。へえ、だからちょこちょこ日本っぽい部分があるのか。ちなみに盆踊りもハワイにあるぜ。盆ダンス、ダンスチームとかもあってかなり気合が入ってんだ。絶好調だ。 I'll bury you。 準備はできてるぜ。よし。よし。ぶちかまっ。調子がいいぜ。いか。私の出番ね。腰抜き野郎が。この調子で。そういえばさっきの話だけどよ。そういえばハワイって寺とか神社もあるんだろ。ああ、あるある。日系の移民が建てたらしいな。へえ、だからちょこちょこ日本っぽい部分があるのか。ちなみに盆踊りもハワイにあるぜ。盆ダンスって言ってな。ダンスチームとかもあってかなり気合が入ってんだ。盆踊りにダンスチーム？マジか。俺らも出てみるか。チーム春日としててっぺん目指そうぜ。盆踊りのてっぺんってなんだよ。相変わらず適当なやつだな。でもよくわかんねえけど一番なら、気づいたらしれっと輪の中心にいてハワイのみんなと仲良く踊ってるイメージができるんだよな。まあそりゃ同感だ。いらっしゃ。ご要望は？始めるよ。道がこ
これでいい？念入りに手入れしといたよ。また来て。いらっしゃい。足立さん。どうした？いつになく元気ねえように見えるぜ。ほう、さすがに目ざといな。なんだよ、どうした？さっきな、アキコさんの店を見つけてそこに行ってきたんだ。え？それって例の宝石店ってことだよな。じゃあやっぱり本当にハワイに店出してたのか。けどなんでそれで落ち込んでんだ。まあ座れよ。俺もお前に話を聞いてもらおうと思ってたんだ。刑事時代の知り合いを当たってちょっと骨折って調べてもらってな、結果アキコさんがナイトストリート付近に店出したってとこまではすぐに分かったんだ。その後自分で現地に足を運んでいるうちに日本人女性がやってるって宝石店の話を聞きつけた。へえ、よく調べたな足立さん。ここのマスターも見つけられなかったのに。仕方ねえさ。そもそも本当にあるかもわからねえ店をタダで探してくれってのが厚かましかったんだ。ああ、そりゃ確かに文句言えた義理じゃねえな。あ、いや、そんなことよりよ。ってことは、アキコさんに会えたんだよな。結果から言いや、そういうことだ。観光客向けの知る人ぞ知る人気の店らしい。客は俺の他にも何人かいてな。ただし働いていた女性店員は一人だけだった。じゃあその人が20年経ってもはっきり面影が残ってたよ。見た瞬間間違いなくアキコさんだと確信した。向こうは足立さんを覚えてたの？いや、一目見ただけじゃさすがにわからなかった。まあ当然のことだよな。ところで店入ってすぐ俺はちょっと違和感を覚えた。どうも不審な動きの客がいるってな。
なんだって。だからまず明子さんに声をかける前にそいつの様子を見ることにしたんだ。不審な動きっていうと？防犯カメラの位置を確認してるように見えた。顔だけは宝石に向けながら視線は常に上だが、明子さんはまるで気づかない。もう一人いろいろと試着したがる客に応対しててな。いや、それだけじゃどうなんだ足立さん。店内の防犯カメラを見てたって、そこまで不審な動きか？もちろんそうは言わねえ。ところがだ、そいつは他の客たちとアイコンタクトを取ってた。アイコンタクト？そのうちの一人は明子さんが接客中の客だった。要はみんな他人のふりしてグルだったんだろう。一人が店員の気を引いて、他の者たちがじっくりと店の防犯状況を確かめる。あの時店にいた客の少なくとも半数は一味だったはずだ。だとしたらそいつらは何なんだ？こっそり宝石を万引きしようとしてたとか？いや違うな。俺の勘によれば強盗の下見ってことになる。連中が次来るときは店の防犯システムを止める手順や逃走経路も練りに練ってあるわけだ。そんな、マジかよ。連中がいなくなるまで俺は店に残った。もしかしたらそこで犯行が起きる可能性もあったからな。じゃあ一応そこでは何も起きなかったわけか。ああ、ただし下見があったなら当然近々強盗が実行に移される可能性も高い。足立さんが臭いと感じるなら俺も信じるよ。ああ、お前ならそう言ってくれるだろう。けど他の人には俺の言葉を信じる根拠がない。ん？観光客が強盗に気をつけろと騒いだところでハワイの警察はまず取り合わんだろう。コストをかけてでも警官の配置を動かすか？いつ起きるかもわからねえ強盗相手に。うん、難しいかも。だろう？だったら春日、お前が俺の立場ならこの後何をすりゃいい？俺らですぐ犯人たちを捕まえるのがいいんじゃねえか？足立さんは連中の顔だって見てるんだろ？捕まえてどうすんだ。警察に突き出したって奴らまだ何もしてねえんだぞ。そんなの力ずくでとっ捕まえたら逆にこっちが訴えられるよ。じゃあどうすんだ？明子さんの店で俺は一味がいなくなるまで待ってから彼女に声をかけた。向こうは初め俺が誰だかわからなかったかな。元神奈川県警といったところで思い出したらしい。その後みるみる顔色が悪くなっていったよ。恐怖と怒り、それと嫌悪感でな。え？まあそりゃそうなるかもしれん。彼女にとって俺は無能な警官たちの一人だ。明子さんが必死に事件の前兆を知らせたのに何の対応も取れず強盗の発生を許した。問題はそんな元警官が20年ぶりに現れ強盗に気をつけろと言ってきたこと。因縁のある相手からそんな風に言われて、明子さんどう反応したと思う？どうだったんだ？何の嫌がらせですかって怯えてたよ。目に涙浮かべて、確かにそうだよな。彼女にしてみりゃ下見の強盗犯なんかより俺の方がよっぽど不審者じゃねえか。いや、まさかそんな。その後はもうマジで話にならなかった。えらい剣幕で店を追い出されちまったよ。早く出て行かなきゃ警察を呼ぶってな。やっと分かったぜ。足立さんはそれで落ち込んでたってわけか。へえ、俺ってやつは
とんだバカ野郎だよ。もっとこう彼女の立場になって声のかけ方とか慎重に考えるべきだった。落ち着けって足立さん。済んだことはもう仕方ねえけど、近々明子さんの店が危険なのは間違いねえんだろ。それはちゃんと伝えねえと。いや、もうあの調子じゃ無理だろうな。きっと俺を一目見た途端大声で助けを呼ぶ。ゆっくり強盗犯の話なんか聞いちゃくれねえ。じゃあ向こうが少し頭冷えた頃、もう一度店に行こうぜ。今度は俺も一緒に行くからよ。お前も？なんで？まずは俺が彼女と話して誤解を解く。で、落ち着いたら改めて足立さんが話し合いに入ってくりゃいい。とにかく問題は、明子さんが店を狙われてることにまだ気づいてねえってことなんだ。このままほっとくわけにはいかねえだろ。そうだな。うん、確かにそうだ。お、なんなら俺はどう思われてたっていいんだもんな。だがむざむざ彼女を危険にさらすのは見過ごせねえ。よし、いいぞ足立さん。そうだよ、らしくなってきたじゃねえかい。うん、俺としたことが情けねえ。明子さんに泣かれて取り乱してた。仕方ねえよ。足立さんも心のどこかじゃきっと彼女との感動の再会を期待してたんだろうしな。おい、だからそんなんじゃねえんだって。わかったわかった。じゃあほら、俺らももう少し飲んで頭冷やそうぜ。たく、本当だからな。変な下心とかねえんだ。かぐってんじゃねえぞ。へいへい。足立さん。春日よ、これからちょっといいか。例の明子さんの店の件だ。彼女と話して強盗の下見があったことを改めて説明できるようにして。ああ、その件な。ただいきなり俺が姿を見せりゃ明子さんは聞く耳を持っちゃくれねえ。そこでお前が先に店へ行って何とか取り持ってもらいたい。彼女が話を聞いてくれなきゃ店は強盗犯どもにずっと無防備なままだ。そうだよな。もし実際に強盗が襲ってくるなら、その裏を書いて防げるかもしれねえ。防犯の指導なら足立さんはプロなんだし。ああ、だがそのためにはまず明子さんに心のロックを外してもらわねえと。悪いがここはお前に頼るしかねえ。いつもの口八丁で頼むぜ春日。なんだよ、いつもの口八丁って。あの店かい？明子さんの宝石店って。へえ、外国でこんな店持つなんて大変だったろうに。ああ、まったくだな。だから何事も起きねえように守らねえと。おい春日、落ち着いて聞け。ん？なんだよ。今店から出てきた連中、こないだ下見してた。間違いねえ、あいつらが俺の見た不審者だよ。なんだって？もしかしたらもう犯行が起きちまったのか。どうすんだ。俺は店の様子を見てくる。お前はしばらくあいつらを引き止められるか。もしかしたら宝石を奪ったとこかもしれねえ。引き止めるってどなっ。
くそ、考えてる場合じゃねえか。いや、ちょっといいかい、兄さんたち。いやね、ちょっとこの辺で物騒なことを聞いてよ。最近、宝石屋を狙う強盗がうろついてんだってさ。何の話だ。不審な連中を見かけたって俺のダチが言うのよ。ちょっとほら、あんたたちが今出てきた店で。どうかな、あん中で何か変わったことはなかったかい。ほっとけ、行くぞ。おお、ちょっと待てよ。ほら、それ、今あんたらの持ってるそのバッグ。ああ、店で取ってきた宝石が入ってたりして。何なんだお前は。春日、そいつら強盗だ、捕まえるぞ。やっぱりね、了解。何なんだこいつら。足立さん、アキコさんは大丈夫、縛られちゃいたが全員無事だ。よかった。じゃあこいつらも逃がさねえようにすか。 Get ready for this。 さっさと始めようぜ。ガンガン行くぜ。そいつか、いや、行くか。ほら、ぶちかます。 You think I'm stupid? それは俺だ。ガンガン行くぜ。やるか。ほら、ぶちかます。そいつか、いかてっ。あの、あ、足立さん、通報しました。すぐに警察が来ますから。うん、そいつはよかった。足立さん、もしかしてあの人が。おう、アキコさんだよ。そっか、どうやら信頼を取り戻せたのかな。さて、どうだろうな。足立さん、春日さん、この度は本当にありがとうございました。いいんですって、アキコさん、そんな頭上げてください。とにかく無事でよかった、本当に。それだけで俺は十分なんですよ。でも私は20年も前のことを根に持ってあなたにひどい態度を。私も頭では分かっていたんです。あの当時警察には他にしようがなかったって。いくら犯罪の前兆があったってやれることは限られてるって。実はそうでもないですよ、アキコさん。足立さんは警察を退職して会社を作ったんですがね。は？足立調査代行って、まあ怪しげな名前なのは置いといて、その事業の一つは防犯セキュリティの欠陥調査です。例えば万引きが起きないように防犯対策を店に指導したりするんですよ。犯罪を未然に防ぐようなコツを教えるコンサルタントってわけです。へえ、そうなんですか。おい、何だってんだよ、春日。そんなこと言われたって明子さんが困るじゃねえか。あ、いえ、別にそんな。俺は足立さんが会社作ってる時も一緒にいましてね。その時は気づかなかったんですけど、
けど今になって分かりましたよ。足立さんがなんでそんな会社を作ったのか。多分足立さんはあなたのご両親の店で強盗が起きてしまったことが悔しかったんです。事前にその前兆があると相談まで受けてたのに、警察って組織じゃそれを止めることはできなかった。だからきっと警察を退職した足立さんはその時の心残りに向き合う気になったんです。こいつは俺の勝手な想像なんですけどね。勝手な想像を当事者にペラペラ話すんじゃねえよ、まったく。でも、もしかして春日さんの想像は当たってたんじゃないですか。いや、所詮は元警察官がありきたりに思いつく事業の一つですよ。そうなんですか。警察って組織の中にいることで誰かを救えなかった記憶があるものは多いですから。俺にとっては明子さんの件がその一つです。あの時はお力になれず本当にすみませんでした。いえ、そんな、やめてください。もういいんです。お互いに頭を下げるのをやめてくださいだって。これで20年のわだかまりは解けたのかな。もしそうなら俺にはこれ以上ない喜びです。足立さんは私にとって恩人です。こちらこそなんてお礼を言ったらいいか。本当にありがとうございました。よかったな、足立さん。明子さんのお怒りが解けてよ。ああ。しかし、こうなるとあれだな。畳んじまったあの会社がやっぱり惜しいよ。最初に事業を起こそうと思った時の初心を思い出しちまったからな。もし本気でそう思ってるならよ。今のゴタゴタを片付けて偉人町に帰った後、もう一度やってみねえか、足立調査代行。いや、そりゃ今は全面的に足立さんが俺を助けてくれてる。だから次はこっちがお返しする番だ。俺にできることがありゃ何でもする。足立さんにもしその気があるならだけどよ。そこまで言ってくれんのか、お前ってやつは。どうなんだい、足立さん。だってあんた会社起こすときすげえ燃えてたろ。今日俺はどっからあのやる気が出てきたかを知っちまったんだよ。だからよ。ああ、もういい、春日。お前の気持ちは伝わったから。今言ったお前の言葉一言一句覚えたからな。後で忘れたなんて言うなよ。足立さんもご存知の通り、俺はそんないい加減な男じゃねえだろ。だな。ありがとうよ、春日。おい。ん？ごめん。
絶好調。出発進行。さっさと始めようぜ。全力でたまって。この調子でまた成長しちゃった。よし。ああ。はい。ひどい目にあったのじゃ。シャバの空気は美味しいのじゃ。おじいさん、そ
最近の老人ホームは空飛ぶんですか？おじいさんっていうか、あれは沖田博士。あ、おお、おもじゃこいじゃないか。こんなところで会うとは奇遇じゃの。春日さん、この宇宙人とお知り合いなんですか？まあな、いや、宇宙人じゃなくて、っていうか、沖田博士がここにいるってことは。これよく見たらお掃除丸じゃねえか。惜しいな、これはただのお掃除丸ではない。こいつの名前はお掃除丸フライベータマックス。お掃除丸フライベータマックス。ああ、お掃除丸をさらに改良して作った、まさに最終進化系と呼べる代物じゃ。今までのお掃除丸シリーズはそれぞれのモデルで性能の違いこそあれ、結局地べたを這いつくばって近くのゴミを吸うことしかできなかった。だがこのお掃除丸フライベータマックスは違う。なんと空が飛べるのじゃ。その機能本当にいるのか。本当にいるのかは技術開発者を一番傷つける言葉じゃず。まあいい、いいかモジャコ、よく考えてみろ。空を飛んで上空からゴミを見つけて吸い取ることができれば、例えば地続きになっていないような地域のゴミも掃除できるとは思わんか。なあ、確かに。それに上空から見れば地上を巡るよりも効率よくゴミを発見することができる。空を飛びゴミを発見したらゴミだけ吸う、そんな飛行型の掃除機がたくさん世の中を回れば、最も効果的に地球をきれいにできるとわしは考えたんじゃ。そして生み出したのがこの飛行型掃除機、お掃除丸プライベータマックスなのじゃ。理想と発想は素晴らしいんだが、なんだか嫌な予感がするな。あのうちの鶏を返してください。その UFO に取り込まれたんです。あ、鶏。ああ、この子が飼ってた鶏がこいつに吸い込まれちまったみたいでな。返してやってくれねえか。おお、そういえば確かにお掃除丸の中にこの前から見慣れない鶏がおったな。しかし変じゃの、鶏はもちろん生き物は吸い込まないようにプログラミングしたつもりなんじゃが。本当かよ。当たり前じゃろ、ゴミとゴミじゃないものをしっかり仕分けできず何でも吸い込んじまったら、もはや掃除機じゃなくて兵器じゃよ。どれ、ちょっと動いてるかテストしてみるかな。ポチッとな。お掃除丸よ、ゴミを吸い取るのじゃ。ゴミ、ゴミを発見、回収します。ん？おお、やっぱり。助けてくれモジャコ、どうやらお掃除丸のやつわしをゴミだと判断したようじゃ。もしやこいつわしが酔って自暴自棄になった時に、所詮世の中すべてゴミと叫んだことを鵜呑みにしてしまったのか。兵器への一歩踏み出させたのはあんたのせいじゃねえか。そう、とにかく助けてくれ。落下しても壊れないように戦車と同じ特殊装甲にしたので、倒すのは大変じゃと思うがね。相変わらず余計なことしてくれるぜ。春日さん、
危ないからカレンちゃんは下がってな。なんとかしてあいつを止めて鶏と博士を助けるからよ。よろしくお願いします。まずい、お掃除丸の興味がモジャコに向いてしまった。気をつけるじゃあモジャコ。くそ、やるしかねえか。空からついに雪が。私の出番ね。はあ、せいやっせい。ガンガン行くぜ。ほら、はあ、調子がいいぜ。来ない。はせい。ほら行くか。黙らせてやる。タンクの容量がオーバーしておるの。取られずに隠れたのは不幸中の幸いといったところか。いや不幸だわ、めちゃくちゃ痛かったぞ。くそ、なんか揺れが激しくなってきたな。墜落するやもしれん。ってことはもう一踏ん張りだな。気取っていくぜ。ふう、痛くのはそれでまで暗い。与えないガシガシ。俺もまだ若い。いや、やっと止まった。感謝なのじゃ。レッキー、よかった、無事だったのね。やれやれ、ひどい目にあったぜ。なんかよくわからんおっさんがいっぱい出てきてるぞ。いつの間にか結構な人数のおっさんをゴミと間違えて吸い取ってしまっていたようじゃな。危ないところじゃった。まったく、志が高いのはいいけどよ、技術者ならちゃんと動作チェックはしないとダメだぜ。どんなに期待された対策ゲームでもバグだらけだと評価されないことが多いだろう。それと同じだと思うぜ。まずは動作第一だ。耳の痛い話じゃが、その通りじゃ。また助けられてしまったの。これはお礼じゃ、受け取っておくれ。私からもありがとうございました。無事にベッキーちゃんが帰ってきて安心しました。これでイカれた SF オタクだと思われることもなくなるね。はい、よかったです。やっぱり UFO なんていないですよね。UFO も宇宙人も非科学的じゃからな。もし今後また UFO みたいなものを見たとしたら、それは多分またわしの試作品じゃろう。おいおい、もう勘弁してくれよな。科学とは失敗を重ねて進化するものなのじゃよ。
いただきます。いただきます。おお、なんだ、トマト尽くしって感じだな。トマトブリオッシュにブイヤベース、このリゾットにもトマトときた。そう言われりゃ確かに。つか、トマトのジャムって珍しくないか。ここで初めて食べたぜ。おいしいよね。チーズとの相性も最高。トマトとチーズといえばピザの専売特許だと思ってたが、こういうパターンもあるんだな。トマトの甘酸っぱさとコクがマジでうまいな。俺実はトマトってそんなに得意じゃなかったんだけど、これはいいな。いくらでも食えそうだ。へえ、トマト得意そうなのに。俺の何を見てそう思ったの？でも苦手な食い物をジャムにしたら好きになるってのは結構ありそうだよな。そういえば前に難波は草屋が苦手って言ってたっけ。ジャムにしてやったら克服できるかもしれねえな。悪魔合体みたいな発想やめて。ごちそうさま。Thank you。おばちゃん、どこまで行くんだい。すっかり夜だぜ。わかったよ。ちょいと寝るから、着いたら教えてくれよ。着いたよ。は？おばさま、着いたってどういうことですか？海のど真ん中じゃねえかよ。俺、さっきからトイレ行きてんだけど。大の大人が騒ぐんじゃないよ。ほら、来たよ。クルーザーか。こっちへ来るぞ。あんた。おう。今、世界で信用できるのはあんたたちだけだ。だからここへ連れてきた。これは私にとっても賭けだ。よくわかんねえが、その賭けはきっと勝つぜ。任せとけ。そうかい。おい、いい加減どういうことか教えろよ。木を隠すなら森の中けど、ハワイじゃ大事なものは海に隠すに限るんだよ。まさか。ラニちゃん。アカネ
さん。ええ、はじめましてになるのかな、春日一番さん。なるほどな、海の上が隠れ家だったか。ブライスが血眼で町中探したって見つからねえわけだ。それにまさかあんたがばあさんかくまってたとはな。ばあさんって言うんじゃないよ。この人にはパレカナのボランティアで随分と世話になってた。話すと長くなるから、ことの経緯は後で本人から聞いてくれ。で、このガキがブライスの本当のお目当てか。ほら、ご挨拶しましょう。はじめまして、ラニと言います。俺はカスガってんだ。カスガ一番な。よろしくな、ラニちゃんよ。よろしくお願いします。それにあなたが茜さんですね。ええ、改めまして岸田茜と言います。私とこの子のために随分と危険な目に遭わせてしまってごめんなさい。ええ、俺らが勝手にやったことですから。おい、どうかお気になさらず。それに春日のお母様だってんなら嫌でも協力させてもらいますよ。こいつとはそれなりの付き合いになりますんで。ごめんなさいね、今さら出てきて母親だなんて言われても困っちゃうでしょ。そうっすね、正直まだあんまりピンときてないです。そもそも本当にそうなのかってところから。気にしないで、それが当たり前の反応だから。沢城さんに無理を言ってまであなたに一目会いたかったのは本当に私のわがままだから。でも来てくれてありがとう、本当に嬉しい。いや、そんな、なんか照れるな。でも茜さん、茜さんのままでいいですか。もちろん。俺も聞きたいことがいっぱいあるけど、まずは安全を確保しましょう。それが最優先だ。だな。丘に上がっちまった以上、いつブライスに感づかれるかわからねえ。なあ、ラニ、日本ってとこに行ったことはあるかい？うん。そっか。なら、茜さんと一緒に行ってみねえか。ここほどあったかくはねえけど、飯はうまいぜ。行けば、茜が安心できる。あ、茜さんも安心できるし、何も、もう隠れなくてよくなる。ええ、日本もいいところよ。うん。じゃあ、行く。よっしゃ、じゃあ急がねえとな。あのよ、俺たちには大道寺っていう強い味方がいるんだ。そいつらが手貸してくれる。大道寺。ああ、そいつらなら茜さんもラニも日本へひとっ飛びだい。任せてもらえますか、茜さん。もちろん、私もキヨさんももう隠れ続けるのが厳しいと思ってたの。どうかよろしくお願いします。キヨさん。私だよ。おっと、素敵なお名前だったんですね。もっと早く伺っておけばよかった。そうだろう。じゃあちょいと連絡するんで待っててください。花輪だな。ああ、ハワイを脱出する方法を用意してもらえねえか話してみる。こればかりは大道寺一派の力を借りねえとな。千歳、どうかしたか。
あ、いや別に何でもない。ああ、そういうことだ。今から二人をそっちに連れてく。花輪んとこまでの足がいる。車出してもらえねえか。脱出の目処がつくまでは大道寺のセーフハウスで茜さんたちをかくまうのが良さそうだ。防弾仕様のごついの貸してやるよ。ドライバーもプロ並みのがいる。わしんことですわ。言ってなかったですが、昔は銀行強盗の逃がし屋もやっとったくらいで。言ってなかったが、こっちは元刑事だ。それはそれは。なら今なお互いもう済んだ話っちゅうことにしときましょうや。ふふ、お主も悪いよな。あの、茜さん、今のうちに聞かせてもらえますか。なんであなたとラニが追われてるのか。多分これのせいだと思う。これ、ラニ見せてあげて。え、大丈夫、春日さんたちはラニを守ってくれる。ペンダントですか。これパレカナのマークですよね。ええ、なんか見たことあるな。あ、確かブライスが似たようなのつけてた気が。カロンとかデイナとかパレカナの人たちと服装もネックレスも同じなのに、そこだけ違うからなんか特別感あったんだよな。これはね、パレカナの代表である証なの。教団が生まれてからずっと代々受け継がれてきたと言われていて、私たちにとってはとても神聖な唯一無二のもの。唯一無二ですか。でもそれじゃあ。ええ、そこが問題なの。まず私がラニと出会った時の話からしましょうか。もう半月くらい前になるかしら。その夜、もう日をまたごうっていう時間だった。施設に大人は私だけで、子供たちは寝静まっていた。私は書類仕事が残っていたから、それを片付けていたの。そんな時間まで。施設の所長さんってのは大変なんすね。ありがとう。でもやりがいのあるいい仕事よ。それで仕事をしていたら玄関のドアを叩く音がしてね。で、そこにいたのがラニだった。私も長年あの施設にいるけれど、こんな小さい子が真夜中に訪れることは初めて。それもたった一人で。ラニはどうして茜さんのところに来たんだい。私、お母さんもお父さんもいなくて、ずっとおばあちゃん家にいたの。でもおばあちゃんが病気になっちゃって、病院に入ったんだけど、もう元気になるのは無理なんだって。そうだったのか。おばあちゃんはもうすぐお別れだから、私が一人になっても大丈夫なようにって、このペンダントと手紙をくれたの。この二つを持って
ホノルルシティにあるパレカナの施設に行きなさいって。そのペンダントと手紙？手紙というより遺言状ね。それもラニのおばあ様のものではなくて、今から70年以上前、当時のパレカナの代表が書いた遺言状。話が入り組んできたな。どういうことです、アカネさん。遺言状にはこう書かれていた。もし自分の死後パレカナ代表にプライス・フェアチャイルドが就任した場合、不正な経緯があったものとみなし、これを認めない。正当な代表はミリラニ家の者から教団幹部の投票制で選出することとする。選出された者に対し代表の証としてこの紋章を託す。ああ、ミリラニ家っていうのはラニの家系。ラニにこの遺言状を見せてもらった時、私はにわかにはこれが本物だとは信じられなかった。そりゃそうですよ。その時のプライスはまだ真っ当な人間に見えてたでしょうし、この遺言が本物とは誰だってなかなか思えねえ。だから私はしてはいけないミスを犯した。ブライスにこのことを連絡してしまったの。ああ、それも無理ないですって。いくらなんでも茜さん一人で処分していい話じゃねえし、何かの間違いだってことをブライスに直接確認するのは真っ当な手順ですよ。ありがとう。でもそれが最悪な結果を招いてしまった。私はラニにご飯を用意してすぐにブライスに電話をかけた。真夜中だというのにブライスはすぐこちらに向かうと言った。その時もう少し嫌な予感はしていたのかもしれない。ブライスはいつもと変わらない様子だった。でもペンダントと遺言状を確認すると銃を取り出して何に向けたの。私はこの子を連れてとっさに逃げ出した。でもすぐにブライスは追っ手を差し向けてきて、本当に怖かった。見知ったパレカナの仲間たちが人が変わったみたいに私たちを襲ってきて、なんとかナイトスクエアのキヨさんのところに転がり込むことしかできなかった。うちの島に隠れてたってのに、俺はあっちこっち探し回ってたわけだ。こりゃメンツ丸つぶれだ。そうでもねえ、あんたがブライスと組んでねえからナイトスクエアが比較的手薄だったんだよ。あれ、じゃあデイナたちが言ってた茜さんの書き置きってのは。筆跡の偽造屋なんて奴の手駒に当然抱えてんだろう。だよな。それに事件性なしって結論出した警察もブライスの身内かもな。それにしてもブライスの態度が遺言状が本物だってことを証明しちまったってわけかい。あいつ一人で来たんすか。ええ、部下にも知られたくなかったか。ハワイ中のギャングを総動員してることといい、あいつ相当必死みたいだな。でも茜さん、遺言状の内容が本当だってんなら不正な経緯ってのは何なんですかね。当時のパレカナ代表は夫婦で強盗に遭って亡くなったと聞いてた。ブライスは生前代表からペンダントを託されていたから次期代表に就任したって。もしそれが不正な経緯というのなら、強盗はブライスの仕業ってことになるか。遺書の内容からして当時の代表はブライスのうさんくささを見抜いてたんだな。
ってことは、こっちのペンダントが本物で、ブライスが持ってるのは、おそらく偽造品。当時の代表がブライスに奪われることを恐れてすり替えておいたのかもしれない。多分その線で間違いないでしょうね。なるほどな。ブライスが二人に血眼になってる理由がようやく分かった。でもなんでミリラニ家でしたっけ。ラニの家はこのことを今まで隠してたんでしょうね。きっと今回みたいなことになると分かっていたんでしょうね。ことを暴露したらブライスがどんな手に出るか分からない。確かに。おそらくミリラニ家はその後パレカナから距離を取った。ラニのおばあ様もパレカナとは無関係で、ペンダントと遺書の重要さも分かっていなかったみたい。ただパレカナからミリラニ家に便宜を図ってくれるかもしれないものとしてしか認識してなかったと思う。なのにラニが正当なパレカナの代表候補ってことになるのか。この子にそんなものは背負わせられない。パレカナとは無縁で生きてきたんだし、こんな年齢で背負うにはあまりにも大きすぎるから。そうですね。大丈夫だからな。ラニのことは俺たち大人が守るからよ。大人か。45年だものね。あの時のマスミさんよりもあなたの方がずっと年上ね。もうおっさんもいいとこで申し訳ないっす。こっちだっておばあちゃんよ。でもずっと会いたかった。でも抱っこするにはちょっと大きすぎるかしらね。腰やっちゃいますね。俺にとって茜さんは母ちゃんっていうより親さんの惚れた人なんすよね。ん？産んだばかりの赤ん坊を抱えて走り回って命がけで守りきった強い人、ずっとすげえと思ってました。急に命を狙われることになって必死に逃げてただけよ。あなたをロッカーに隠した時はもうほとんど自分のことを諦めてた。でも茜さんは今も同じことをしてますよ。あの時と同じ。そうかもしれない。懲りない人間なのね私。いえ、昔親さんが言ってました。こいつとなら所帯持ってもいいと思った人は一人だけだって。まだお会いしてそんなですけど、すげえわかります。ありがとうね、すごく嬉しい。時間じゃねえぞ。もちろん命に代えても無事に送り届けますき。ここでいい。大道寺のセーフハウスはこの奥だ。まだ降りるなよ鉄。大丈夫です、一っ子一人いません。サージ、こっちもオーケーです。親父、よし降りろ、俺らもすぐ離れる。恩に切る病。極道門がその年で親孝行できるなんてよ、お前はついてる。俺だ、春日だ。
専用機は手配できました。部下たちで発進準備中です。30分したらここを出ます。それまで少しだけ休めますよ。やるな。さすがは日本の悪の組織。違います、影の権力者ですね。大して印象変わんねえけどな。ようこそ。よくご無事で。そしてあなたが茜さんですね。え？我々はずっとあなたを探していました。なぜ探していたかは私よりも上の者しか知らないのですがね。なっちょっと花輪さん、そんな話したらかえって不安になっちまうだろうがよ。さあどうぞ。何ですか千歳さん。今誰かに電話しようとしてなかった？してませんけど。なんだよ、どうしたんだじいちゃん。本当ですよ、急にどうしたって言うんですか千歳さん。スマホ返してもらえますか？千歳さん。じいちゃん。この人はね、一番外にいる仲間に連絡する気なんだよ。茜さんとラニを見つけたって。は？ごめんねみんな、私はずっとこいつに脅されて逆らえずにいたの。ダメだ、なんか全然わからねえよ。ちーちゃんがエイちゃんに脅されてるって何をだ。よくわからないのは私もです。ちとさんはこの間会ったばかりの人らしい。おい、ちょ、おい、何すんだい。この人の足はちゃんと動く。車椅子なんて必要ない。一番には昔車椅子の友達がいたんだよね、荒川雅人っていう。思い入れの強い人だったんでしょう。その人との思い出につけ入るためにこの車椅子は小道具として使われたんだよ。おいおい待てよ、それじゃあエイジは普通に立てるし歩けるってことか。いやそんなことは、俺振りかどうかくらい分かる。エイちゃんの足は間違いなく。エイちゃん。よかった、やっぱりうまくいってたんだ。は？リドカインって薬があってね、俺はそれで足に局所麻酔をかけてたんだよ。正直そこまでやる必要あるかなって思ってたんだけど。どうやら海老名さんの言う通りだったな。海老名、そりゃ清流会の海老名のことか。そうそう。お前は誰だ。ドワイト。全部バレた、この場所も茜さんとラニがここにいることも。残念だよ富士宮千歳、お前はやっぱり俺たちを裏切ってたんだ。それが何を意味するか前に忠告したはずなんだけど。エイちゃん、お前。一番、ここはもうダメ、すぐに逃げないと。てめえら、なんだお前ら。
Put you in your place. さあ、行きますか。私の出番ね。Let's go. いつでもいいぜ。ビビってんのか。参ります。I'ma put the hurt on you. ガンガン行くぜ。はあ、調子がいいぜ。やるか。はっ、うん、よいぜ。あ、行くぞ。この調子でサクサク行きましょう。いい調子で。よし、上昇だ。みんな、大丈夫か？気を失っちゃいるが、大丈夫だ。こっちは、ダメだった。花輪さんも、ボンも、やられちまった。死んでる。なんてこった。そんな…連れてかれちまってすみません。全部俺のせいです。